ラジオ土曜ワイドラジオ東京ナイツのチャキチャキ大放送。TBS ラジオ土曜ワイドラジオ東京ナイツのチャキチャキ大放送。さあここからゲストコーナー東京よもやま話。今日のゲストは元芸人で、投資家の井村俊也さんです。こんにちは。お願いします。よろしくお願いします。都市課の井村です。お願いします。ね、もうなんかやっぱりよく見ますよね。ねえ、なんか見たことあると思って。元芸人さんだったっていうのはちょっと知らなかったんですけど。そうですね、10年やらせて、ね、10年やって、はい、でキングオブコントもね、準決勝行ったことあるってことで、うんね、ちょっと今日は今年のキングオブコントどうなるかっていう話を。そこなんですか。聞くのそこ。あんまりわかんない話で。キャッチアップできてなくて。そこに関しては。そこの準備してないでしょ。そういう要因だったんですか。いやいやごめんなさい。準決勝芸人としてのそこだけ聞くわけじゃないでしょ。すいません。株式市場のことを話をさせていただければなと。まあね、はい。まあちょっとじゃあ簡単にプロフィールをご紹介させていただきたいと思います。井村さんは茨城県出身の38歳。茨城。大学卒業後、プロダクション人力車の養成学校、スクール JCA に通いながら2009年お笑いトリオ、ザ・フライとしてデビュー。ロバートが優勝した2011年のキングオブコントでは準決勝に進出するなど若手の有望株として期待されていました。一方で井村さんは生活費を稼ぐために2011年から本格的に株式投資を始めると、2017年には資産1億円を達成。この年トリオを解消し芸人を引退しました。その後は順調に資産を増やし、2021年までに総利益10億円を達成するなど大成功を収めています。芸人時代の同期である岡野陽一さんの大口債権者だという井村さん、担保として木曜日を差し出されたということです。どういうことなんだ、はい、このね、気になるプロフィールの井村さんですけども、はい、岡野くんがまあ同期なんですね。そうですね、岡野同期ですね、はい、で、まあ、大口債権者、まあ、そんな岡野くんがよくねエピソードトークで言ってる、あの大口債権者の方に、あなただったんだね、木曜日を差し出して担保、正確に木曜日をみたいな、はい、そういう契約ではないんですが、はい、一応そうです。その三鷹のなんか大口みたいなことで、メディアで言ってる三鷹の大口が自分でございます、はい、って言ってるね、その方なんですね、はい、ですね。その何ですか、言っていいんですか、いくらぐらい貸したんですか。それは130万円、130万円させてもらってます、はい、130万円で木曜日取られすぎだろう。逆にどうなんだろう、ね、でもまあ岡野くんにとっては相当な大口だから、ね、一応その、本当だよってことで、えすごい着用書持ってきてる。マジであるんだ。ちゃんとしてる、はい、初めて見た着用書、今ここにまあ130円で、ハンコどうせ持ってこないんだろうなと思ったんで、どうせ主肉を持ってって母印をしてもらって、で、まあ、2部作って割印として1部ずつやって、彼、の家にも保存されてるはずなんですけど、完璧ですね、っていう状態 で、この中に木曜日あげるとか言ってんすか。それがですね、一応その条件として無担保無利子無保証っていう、破格の条件でやっているんですけど、まあ、でも、はいはい、定例会には必ず出席してくださいねっていう条件をつけてたんですよ。定例会というのは自分がこの当時やってた時に、はい、ゼッピー投資チャンネルっていう投資の普及啓蒙するような YouTube チャンネルを運営してまして、でそこの企画会議に毎週出てくれというお願いをしてたんですよ。そうなんだ。投資って難しいじゃないですか。当然小難しい話だとみんな見てくれないよなと思ったので、岡野 その芸人としてのポテンシャルを僕はもう極めて高いと思ってたんで、彼にこう企画としてネタ出してくれたらめっちゃいい動画作れじゃないかと思って、それを条件にお金を貸してたんだ。そうなんです、はい、うん、ですです、はい、それが毎週木曜日、そうで、その定例が毎週木曜にやってたんですよ。なるほどなるほど。だからそれを毎週木曜取られてるんです。いやでもうまいこと言うなとは思いましたけど、まあ、本当は本当なんですよ、はい、っていうことです。1億で、漫才協会の月曜日っていうのはどうする全体の漫才協会全体の悪い条件じゃない。いやいや、ちょっと待ってください。悪い条件じゃない。イカゲームとかやっていいですから。イカゲームやっていい。漫才協会殺し合いとかもしない。イカゲームやらないです。残念ながら今ちょっとその YouTube の方も休止してまして、ネタを出す必要もなくなって。定例会はないから。定例会がなくなって。いやいや、そういうだから、うまみとかじゃなくて、ほんとに。どうですか単純に。だからあなたのうまみの問題じゃん、YouTube で。だから月曜日もらってもしょうがないんだよね、漫才協会。ありがとうございます。月曜日はもう尊敬はさせていただいております。ペ
当に面白い。ちょっと企画ゲームできるイカゲーム。企画賞ちゃんといただかないと。投資なんだから。日村さん別にイカゲームやりたくて投資やってるわけじゃないです。イカゲームやりたいです。イカゲームがわからない。イカゲームがわからないんだ。イカゲームって何ですか？え？あ。もうだから、そういう。世界的にヒットした、ね、まあドラマというか、韓国で作られた。そういうの見てないとさ、何がこう来るかとかって分かんないじゃん。おそらくですけど、上場会社でイカゲームやってる、日本の国内の企業じゃないんですよね。え、何ですか？本当の会社。イカゲームって会社じゃないです。自分はもう株式市場で、その、あんま収益を取る、まあ、超過利益を取るっていうことにもう集中してるので、それ以外の情報をほぼ入れない。そうだ、エンタメとか見ないんだ。全く見ない。だって昨日もやってたけど、動画を見ないですね、そもそも。トリリオンゲームっていうさ、まさに目黒蓮くんっていう子いるんですね。知らないと思うんですけど、その子が2人から始めてもう何百兆の企業にするって話やってるんですよ。何百兆の企業、そう、何が何百兆ですか？自分の企業がその利益が、ね、ゲームの中でってことですか？あ、ごめんなさい、そんな細かく言わないです。ごめんなさい、説明ができてないです。全然理解ができない。トリリオンゲームって言った瞬間に広がるかなと思ったし、俺が失敗でした。マジで何も見てない。ごめんなさい、全然わかんない。事業価値がわからないという顔をされてました。大谷翔平って知ってます？知ってます。大谷翔平さんは、大谷翔平が活躍すると大谷工業って株が上がったりするんですよ。関係ないのに、関係ないのに名前が大谷ってついてるだけで株上がったりするんですよ。そうなんだ。それなんで、なんで。いや、もう単純になんか大谷関連ってなんかないかなみたいな目線で株式市場で物色する人がいて、もう名前ついてるからこれでいいじゃんみたいな。じゃあやばいんですよ。じゃあそういうちょっとブームとか、そういうのは一通り株価のために抑えてる。抑えます、抑えます。株価に関係するものであれば抑えます。なるほど。じゃあもう、相当調べるでしょ。もう何百社何千社とかも。そうです。まあ、東証に今3900社ぐらい、上場してるんですけど、自分がやってるのは、企業が発表している適時開示というのを全件チェックするというのをやってます。適時開示？そうです。わかんないですよね。決算書っていうのが、まあ、一番代表的な開示なんですけど、決算って、企業の業績の結果っていうのを、四半期ごとに発表するんですね。3ヶ月ごとに。で、3900社が、四半期ごとなんで、かける4の枚数年間で出てくると。それを全部チェックするということになってる。全部？どうやってそんな、だって時間。だってそんなの見ないやつじゃん。普通の人。普通の人見ない。要は投資家とかアナリストの方とかは、それを見て、企業の業績を確認して、今後の中長期的なストーリーに、間違いがないかっていうのを確認したりするんですけど。新幹線の Wi-Fi の説明のやつとか呼ばないもん。だってああいうのと一緒でしょ。いや、全然違う。いや、全然違う。全然違う。極めて大事。たとえ大間違い。で、来週からって、だって僕、寝ずにもう見る時もあるんですよ。1日で戦車とか出る時あるんですよ。ひどい時。そう、ピーク時があって。寝れないんだ。戦車が出てきて、で、決算だけじゃないんですよ。業績の修正が出ましたとか、企業買収 M&A の発表がありましたとかっていう、適時開示で結構幅広いんですね。だから3000枚ぐらい1日で出る時があって、それも全部見るわけなので。でも、そんなんもだって、もう今日はもうこんな見れないから、もう今日はいいや、みたいな、になんないですか？絶対に見るっていうのを決めて。絶対に見る。その日のうちに見て。見ないで。全部、細かく、一言一句読むことは不可能ですよ。でも、気になったやつはメモ帳に格納して、後で深掘りをしようっていうことで、情報を貯める。要するにそこにプラスポイントもマイナスポイントも分かるんだ、そこ見たらもう。そうです。これもうまずいなとか。やめようとか。で、企業がなんでこの業績が出たんですっていう、定性的なコメントもついてたりするんですね。円安のおかげで、恩恵で業績が上振れましたとかっていう書いてあったりとか。それは一応全部名当数。で、その自分が買ってない会社ももちろんあるわけですよね。あ、もちろんもちろんそうですね。そういうのも全部見て。そうですね。自分の持ってる会社と比べるっていう目線もありますし、あとまあその3900社ってもう誰しもが買えるような状態になってるんで、次の投資機会として、もしかしたら見逃したくないっていうのもあるので。それでファイリングなどしてらっしゃるんですか？メモ帳のメモアプリに入れているって感じで。携帯で管理されてるんですか？それもすごい量になっちゃう。PC と携帯とで同期させて。いるので、今時点で多分2800銘柄ぐらいリストを作ってあって、そこにまあ情報を書き込んでいて、で、そこに追加するわけですよ、決算見て、あ、こういう変化があったなとか思ったのをここに書いたりとかするっていう感じ。その、でも一応ほら、元芸人として、なんかこう、お笑いとかに、なんかこう、好きで見たりとかしないですか、そういうの。ごめんなさい、全く見なくなっちゃって。全く見なくなった。全くごめんなさい。でも、キングオブコント純潔行くぐらいだから、その時はもうめちゃくちゃ頑張ってたわけじゃないですか。
ちゃいました。お笑いで いける、要するに感覚があったってことでしょ。最初はそう、もう売れるとしか思ってないで、この、あの、道にそうドア叩いて入ってて。やってたんですよね。で、ネタ作りとかもかなりストイックに当初とかやって、まあ、トリオでやってたんですけど、もう本当にいいネタが出なかったらもう寝ずに公演で、もう次の日のネタ見せがあるから、もう全然いいの出なかったら出るまで公演で、で、夜が明けちゃうみたいなことも。あ、もう芸人としてもそういうストイックな風にやってたんだ。すごい難しいと思ったのが、やり込めばいいってわけじゃないみたいな。のがだんだん分かってきて、で、特に自分はツッコミ役で、そのボケとかで おもろい発想が出るわけじゃないんですよ、全然。そもそも自分面白い人間だと思ってないんですけど、その相方の面白さをこう引き出さなきゃいけない役なんですが、そういうふうにこうストイックに、もっと面白いのなんかないかみたいな、いや、今の演技よりもっとこういう表情この前やってた、これの方が絶対面白いよとかって言えば言うほど全然面白くなくなるんですよ。確かに。珍しいですよね。全然ネタ書かないツッコミが一番ストイックって珍しいって言いますよね。途中で結構初期の段階で気づいて、まず全然面白くなくなってると思って言えば言うほど。そうか。だから役割分担として自分その、まあリーダー的な感じだったんですけど、そこも、あの、相方の方にリーダーとか移して、ネタについてほとんど口出さないっていう。なるほど。やって株大好き芸人みたいな形でブランディングして露出を取りに行くっていうことで自分もやってたんですよ。はあ、なるほど。だからネタはもうノータッチで、あのネタ合わせする時の、あの、商売代とかは自分が出す。なるほど。小道具を買い出しするとか。そういう役割分担にして、そうです。でもそれで行こうとしてたけど、もう芸人辞めちゃったわけですよね。ですね。やっぱり、一番やっぱりなんか、ね、基本的にコストパフォーマンスっていう言葉が自分好きで、自分が投下した労力に対して得られる利益みたいな、これが最大化されると、まあ、人々が幸福になると思ってるんですね。で、それぞれの適材適所があると思うんですよ。で、自分は芸人で10年やったんですけど、全然その自分の力がこのフィールドで発揮されてる感じが全くなくて、頑張っても何にも得らんないみたいな。なるほど。で、特にその、岡野とか、まあ、今活躍してる岡野とかも一緒の舞台とかに出たりとか、まあ、しょっちゅうしてたんですけど、もう彼と一緒に出ても、もう自分が、あの、芸人としてやっていける気が全然しなくなってくるというか、まあ、あれいうふうに、もう芸のためにこう、命をかけてやってるみたいな、覚悟が自分にはなくて、勝てねえなと、皆様にこれ勝てないなと思いながらももがいてやってたんで、いや、マジでなんで売れると思ったのか分かんない。いや。それも結構大いなる勘違いっていう。めちゃくちゃ勘違い。気づいたから。気づいたから、まだね。面白いか面白くないかだけだから。いや、面白いと思ったんですよ。面白いと思ってたんですよ。思ったんですよ。そんなに言わないでください。気づいてるんで、もう。いや。もう気づいたんだからいいんだよ。例えば、漫才協会にね、入ってるんですけど、やっぱりこの、コスパが良くないんですよ。やっぱりこう、一回のギャラがね、もう本当に今数千円の中でこう、やったりしてる。お笑いって結構そうじゃないですか。それってやっぱり、あんまりこう、もっと、なんか皆さんに還元したいのか、したいんですけど、どうしたらいいですか。そういうことを聞いても分かんない。そういうコンサルティング的な。コンサルは、申し訳ないですけど、正直、その価値があるのであれば、お客様がそれなりの金額を払うはずなんですよ。面白くない。ちょっと申し訳ないです。申し訳ないんですが、その舞台とかに1万円の価値があるというふうに思うお客様がたくさんいらっしゃったら、そういう舞台を開けば皆さん1万円払うはずなんですが、今はそこまでの、あの、ニーズを喚起できていないということっていうことに過ぎないと思うんですよ。そうだね。ごめんなさい。正論でございます。絶対そうだ。絶対そうだ。いや、でも価値を訴求する方法って今どんどん増えてきてるから、まあ、YouTube とかさ。そうです。個人が活躍して この人のこれは、あの、自分はもう1万円払ってもいいみたいな人にアクセスしやすくなってるはずなので、売り方とかマーケティングとかちょっと工夫するだけで全然その違うような感じになったりはする。漫才だけの利益を求めるんじゃなくて、漫才はまあ修行もあるし、まあ、この定価で見れるってお客さんのために思って、あとはもうちょっと違うものでなんかこうやっていけばいいってことだよね。それもそうですし、その漫才もというものの価値を高く評価してくれるところに行くみたいな。例えば今お水って別に今1本はなんか100円とかで売っててもへえみたいな感じじゃないですか。これが例えばサハラ砂漠みたいなところでお水売ってたら、これ1万でも
買うみたいなのがあります。だから同じようにこの漫才というもの文化とかを価値を高く評価してくれるところにポンって持ってくだけで1000円だったものが1万とか、まあ、それより上とかって全然あり得るような目線を変えてみるのもいいかもしれない。例えばごめんなさい、これって何か漫才協会のコンサルティングみたいな感じで、いやそういうのも聞きたくなるよね。聞きたくなっちゃうんだけど、やっぱ、だからやっぱ株のことが俺たちがあまりにも詳しくないから本当によくわからないんだよね。それだけでもあのはっきり切り替えられたのがすごいというか、まあ、芸人そんだけやってたのに、もう全く今芸事見てないっていうところまで、こうと思ってさ、で今別に芸元芸人だからって言ってそのなんか吉本さんとかそういうこう芸人の事務所とかをこう株式見たりとかそういうのもあるんですか。一応見ますが、その吉本さんとかもう非上場になってまして、ずいぶん前とかに。そうなんだ。ですね。そういうまあ芸能事務所ってのもアミューズさんとかあったりしますが、正直あまりその基本的に何をチェックするかっていうポイントがありまして、変化なんですよ。変化。何かが変わった時に株価のアップサイドが生まれるんですよ。ずっと一生みたいなんだともう株価がもう折り込んじゃってて何も動きが出ないので、これが急に何か変わったぞみたいなことがあった時に株価が上がったりするんですね。そっか。そういう目線で言うと芸能事務所の、あの多分事業構造っていうのがあんまり変化が乏しい。むしろ意外とないんだ。そうです、縮小してる、まあ、シュリンクしてる側だと思うんですよ、評価で。そうなんですか。っていうことになるので、あんまりその監視としては強くは見たりしないんですが、何かがあるっていうのは 何があるの、その他の企業とかの会社とかだと。例えばみたいなことですよね。ちょっと例が適切か分かりませんが、今実はそのテレビ局の株価がめちゃくちゃ上がってるんですよ。え、そうなんですか。存じてますか。やっぱデミさんがもう今までないぐらい目が楽しそうな目してますね。いいわ、うん、久々にいいゲスト来たんじゃない。当社自己判断ですけどね、いい話だと思います。なんでですか。でこれが変化としては、はい、あの一応事業的な変化っていうのはあんまりないんです。一応でもそのコンテンツの価値みたいなものが、うん、あの再評価されてるよねっていうのが一点あるんですけど、もっと大きな変化があって、今そのお金をたくさん持ってるような大企業とかが、うん、あの難しいんですけど、資本効率の改善っていう、お金持っててもそのお金を使ってお金を稼げてないんだったら、それを投資家とかに返したらいかがですかみたいな空気があるんです。で返すっていうのは配当として返すとか、自己株買いとして返すとか、まあ、こういう動きがあるんですね。これはあの、まあ、東京証券取引所とか金融庁とかが、まあ、世界的に日本はその稼ぐ力、稼ぐ資本効率が悪いっていうのをすごく気にしていて、これなんとかしなきゃいかんってことで、こういう大号令が今かかってるんですよ。でその代表格の中にテレビ局がいて、めちゃくちゃ資産持ってるんですよ。でもその資産を有効活用できていませんよねみたいな突き上げが結構あの、ありまして、でそれに企業側もこうする形でちょっと還元を強化しますとか、もっとこういうような事業戦略あの考えますとかっていう好意的なアピールを し始めている。これが大きな変化です、ね、ので今これ株価上がってる、こういう変化でもいいんですよ、事業的な変化じゃなくて。はあ、なるほどね、そんなのあるんだ、全然知らなかったです。でめちゃくちゃ持って、あ、今やめましょう、やめましょう、やめましょう。何なんですか。いやいや、やめましょう、これ以上は。やめましょう、うん、いや別にあの、うん、あれです、言うとちょっと自分が損するみたいな思った。いや違う、言ってくれない。もったいない情報とかそういうことじゃなくて、あんまり言い過ぎてもあれだなと思って。言い過ぎてもっていうのはあるんだ。そうなんだ。でもそれを知りたいけどな。なんかね、メール来たんですけど、うんうん、初めてメールしました。本日井村さんがゲストと聞いて懐かしくなりメールしました。実は私は井村さんと人力車の養成所 JCA で同期でした。井村さんは当時から投資をしており、うん、初めて会った時から俺は投資で300万儲けてると自慢しておりました。私は卒業後半年でコンビ解散し芸人も辞めてしまいましたが、井村さんが投資家として成功しているのを知り嬉しく思っております。これからも陰ながら応援しています。この方はまあ安次郎さんというねラジオネームですけども、そうですか、本名とかで覚えてますかね。どうなんですか。ああ、はいはいはい、わかりましたか。自慢してたかな。昔からそのいつぐらいから投資は興味持ったの。あの大学生の時に始めて。大学生の時、はい、20歳から、その時からずっと。誰かに言われてとかじゃなくて。いやもう自発的に。自発的に。あのまあそもそも、うん、始めるにあたって自分なんか本能的にお金を増やすとか、うん、お金っていうのに極めてあの関心が高くて、うん、どこかでやるだろうなっていうのをぼんやり思いながら、うん、もう中高と過ごしてきた。中高の時から。うん、になってて、で大学3年の時にこれやろうと思ったのが、うん、芸人になりたい。
って思ったのが一番のきっかけだった、うん、どういうこと？お金がないじゃないですか芸人さん、うん、若手芸人ね。で自分はまあ10年とか沈む覚悟で芸人の道に入っていたんですけど、うんはい、でもそのバイトとかでその芸事にかける時間が取られるっていうのはこれ避けたいなと思ったので、うん、夢を追いかけられるためにも先立つものがなきゃいかんなというので株でこしらえておけば、うん、お金をこしらえておけば芸人の道をこう無限に追いかけられるじゃんっていう発想で大学3年生の時に始めたんですよ。はあ、確かに。お笑い芸人を目指したから、逆に始めたってことですね。そうそう、本当にそういう気持ちで始めたんです、最初。それで、やっぱり成功できたってことだもんね。ですね。まあ、それが今は、うん、まあ、株の方はそうですけど、ね、芸人の方は全然ダメだったっていう。結局そっちが本命だったってことだけど。本命だったからね。でも、すごいじゃない。どうですか？でも、その、今若手の頃はそう思ったかもしれないけど、今めちゃくちゃその株に時間取られるわけじゃないですか。すごい時間ね、これチェックしなきゃいけないっていうのは、やっぱ本格的にやるとそうなるってことですか？そうです。強弱はそれぞれが多分つければいいと思うんですけど、自分もその株式市場に骨をうずめるっていう覚悟でやってるので、もう生きてるうちのもう 90% 今日は株以外のことはやらないっていう。ちょっとね、わかんない。楽しいのいや、これがおもろいんです。面白いんだ。無限のストーリーがあるんですよ。3900社に。で、そのストーリーをピシャリと自分で予見して、もう社会の動きがこういう風に社会変わっていくよねっていうのと、その企業のストーリーをピシャリと予見させることができたら、うんうん、とんでもない金額を生むっていうことなんですよ。ピシャリが何度かあるってことなんですか？まあありますね。だからこうイメージ的にはね、こう株でこう楽して大儲けして、でそれで儲けたお金でこういう遊びをしたいとか、こういうもん買いたいっていうイメージなんですけど、全くですね。違う。株をやるために株をやってるんで、うん、自分は。お金のためじゃなくて。え、株をやってる。株をやりたくて株やってるんですよ。株をやりたくて。お金とかじゃなくて、株をやりたいからやっているだけで。うんうん、で、例えば、その、食にも関心がないですし、うん、旅行とかも行かないですし、うん、まあ、でも、ちょっと脱足かもわかりませんが、自分は今、妻がいて、子供3人いるんですが、はい、妻以外とお付き合いもしたことないんですね。はい、だって、そういう、遊びも興味ないですし、お酒、まあ、興味ないわけじゃないんですよ。うん、ないわけじゃないんですが、そこも自制してるわけです。でもそれよりも株が楽しい。それより株に打ち込むっていうことを選択している。なんかゲーム。なんだ。え、探せ。なんでですか。急に猫騙ししました。なんでですか。目を覚ませ。目覚めてます。覚めてねえだろ。どういうことですか。何がですか。そこまでのめり込めるんだ株って。いや面白いですよ本当に。そのゲームみたいな感覚ですか。いやゲームというちょっとチープな表現は欲しくはないんですが、チープな表現してほしくない。やっぱ会社のドラマストーリーみたいなことな。そうです。で、うん、そもそも今のこう日本社会がぐるぐる回ってるのって、うん、まあ資本主義経済があって、経済があるからこう成り立ってるわけじゃないですか。うん、もちろん。そこの根幹なんですよ。株式市場っていう場所は。うん、だからそこさえその要所さえ抑えると、うん、世界のすべてがわかる。すべてがわかる。いや僕は分かってないんですよ。だから勉強してるんですけど、うん、あそこを抑えれば世界の全てが分かる。これは間違いない。でも自分はまだ分かってないので、ずっと日々勉強して少しでも分かろうと思って励んでいるという。こうみんなから聞かれるでしょ、こう今どこの会社がいいのとか。ああまあそうそう、そんなのね聞かれます。皆さんが持ってる情報、勉強した情報をね、欲しい人はいるでしょうけど、絶対言わないですね。そうですね。そうそう、でもすごい時間で調べてくれよって話だよね。いや、これなぜかっていうと、それ聞いたところで儲けられないんですよ、残念ながら。なんでなんでなんで。結局、その投資行動って自分がそのなんかポチポチ、売り買いとかってやるわけじゃないじゃないですか。そのいいぞって聞いた情報だとしても、どう考えてもそのずっと上がり続ける株とかってまずないんですね。途中上げ下げみたいなのあったりすると。で、井村さんなんかいいなって言ってたけど、すげえ下がってるし、なんか怖いから売っちゃうみたいな。で、損したみたいな。結局ここの投資行動までは自分がコントロールできるものじゃないから、信じ切れるわけではない。 いやでも信じ切って間違うパターンもあるんですよ。当然自分も間違ったりするし、その社会が変化する過程の中で投資のアイディアだって変えるべきなんですよ、当然。だからそこまでキャッチアップできないじゃないですか。今はこの自分のビューでここがいいよって言ったとしても、そこを真に理解できないし、その後起こる変化に対して対応ができないので、結局儲けることができないので言わない。その人のためにならない。
そもそも思って言わないわけですね。ですです。そうなんですよね。まあ、実際金融商品の取引にあたっては、まあ、価格変動などの理由によって、まあ、投資元本を超える損失が発生する場合ももちろんありますよね。ですので、金融商品を取引する際にはリスクについて皆さん十分ご確認いただくと。リスクはやっぱりあるし、今田さんももう当然大損したことも何回もあるわけで。もちろん何回もありますね。でも、ずっと勉強してますもんね。そういう意味ではね、勉強ができるんだからね、楽しいよね。楽しいんですよ。その知ることが楽しいので。睡眠時間何時間くらい？睡眠は確保するようにしていて、7時間半は取るようにしていて。ああ、なるほど。クリアでいないと。でも外にほとんど出ないって言ったからね。時間的には何時ぐらいが、やっぱりそう。そう、10時前にはもう寝ますね。9時半とかにはもう寝ちゃって。そんな早いんですか？そうですね。5時から6時ぐらいに起きるっていう。やっぱ夜中は動きはないから。夜中は、そうですね。まあ、ニューヨークとかが空いてるんで、動きがありますが、まあ、朝早く起きて、前日起きた世界中で起きたことをチェックする時間に当ててます。あまり新規の情報とかも入ってこないんで、自分でやりたいことも整理するっていうのにすごくいいし、朝の時間使って。でもさ、岡野とかさ、酒井とかジャイさんもずっとスマホ見てるじゃん。結局なんか同じだなと思って。いや、まあそうじゃ、ジャイさんとかはもう競馬の情報ずっと。場外馬券場とさ、一緒だよね。取引所と同じようなことだよね。そうですね。基本的にその株式市場の人たちって、そのギャンブルと一緒にされることをすごく嫌う。なんですけど、でも自分は内心ですよ。だからこんなことあんまり言えないですけど、内心ギャンブル的な要素っていうのはどうあってもあるよねっていうのは認めた方がいいと。まあね。リスクがあるからリターンが生まれているのであって、自分それが楽しいんですもんね。そう、それが楽しいんですよね。汁出てる汁。で、岡野が言うやつ。だから、あれもだからあんまり株のイメージがちょっと違くなるから、あんまり言いたくないけど、その高決算とかが出ると、脳汁出ますよ。あんまり言いたくないんですよ。いや、だから一緒ではないんですよ。同期で全然違う道行ってるの、結局脳汁のためや。脳汁のためではないです。そうか、そう。人力車ってすげえ、すげえ。そう、ここからは今週のヤホートピックス。はい。ということで、何かね、株のお話でもいいんですけど、また全然違うお話でも、何かとっておきのお話があればということですか。そうですね。なんか芸人時代に印象的だった話みたいなもので、なんか自分その若手の時に先輩芸人さんの手伝いとかをさせてもらうことが結構多くて、まあ、オアシスさんの、ライブのお手伝いをさせてもらったことがあって、まあ、これ、まあ、いや、大久保さんが、食べ終わったお弁当っていう、まあ、自分か、片付ける側の、食べ終わったようなんでお片付けしますねっていうふうに、お伝えしに行ったら、ちょっと私のお箸舐めるんじゃないでしょうね。大久保さんに言われたの？大久保さんに言われたっていうのが印象深かったって話。汁出た、汁。いや、汁は出てない。何の汁なの？出ねえだろ、大久保さんにそれ言われても。で、後日談として、そのライブで出会った子と結婚して子供が3人いるという。元芸人さん？あ、いや、ライブで知り合っ見に来てた、お客さんで、自分は出てたわけじゃないんですけど、オアシズさんのライブを見に来た。そう、縁があったんだね。っていう縁もあったので、それもよく覚えてる。奥さんはもう、どんな感じなの？なんか、すごい、好きなことやってくださいみたいな人なの？あんまりそう、あんまりこう、あれこれ言うような、人じゃなくて。株に詳しくないんじゃない？全然ですね。自由にやらせてもらってるような感じで。特にその結婚したのが2012年とかなんですけど、まだ全然その売れない芸人で。の時に。の時。結婚した。株で成功した後じゃないの？全然違うんですよ。だから売れない芸人だし、でも、芸人辞めて働くから結婚させてくださいみたいなことじゃなくて、いや、芸人は続けたいけど、株で何とかするから結婚してくれみたいな。って言ったんだ。いや、言ってないですよ。プロポーズの言葉は、不要に入れてくださいっていうのが自分のプロポーズだったんですけど。逆に、そうだったんだ。で、それで OK してくれたっていうぐらいの人と。じゃあ今、めちゃくちゃ、喜んでるでしょ、単純に。いやー。結構罵倒されることが、ずっとスマホ見てるから。その通りで、家のことを前はやってたんですよ。洗濯したり掃除したりとか、全くやらなくなっちゃったんで。そんな旅行とかも行かない。旅行も行かないんで。それは行ってあげなよ、旅行ぐらい。旅行行くとだって、その情報の取得効率落ちちゃう。効率じゃない。子供3人いるんだから、
そのみんなでさ温泉行ったりとかプール連れてったら1週間休み取るとか、いや子供と遊んでも面白くなくダメだよはい炎上いやいやいや子供は好きですよ水中でスマホいじってもいいけどプールでねプールの中で人の効率がでもそれをなんだそのなんとかですか効率ばっかじゃんもう情報のね時間あたりの効率落ちちゃうからそれはじゃあ奥さんは大変だですこれはうんいくらね稼いでくれてもそれはまあ奥さんは不満もあるかもしれないね使いもしないし、うん、何のためにやってんのっていうのは定期的に言われますね本当だよね、なんかいい車買いたいとかさ車もないですからないんだ本当何のためにやってんのだから言ってんじゃん株をやるためにやってる言ってんじゃん言ってますいやわけわかんないですよいやわけはわかる漫才やりたいから漫才やってるみたいなこといやそれと一緒ですよああいや俺そんなこと思ってないけど何が思ってたんだ思いなさいよ個室マッサージ行きたいからやめなさいそのために一生懸命漫才をやってそんなことないですよそうです絶対違いますよね絶対違いますよ何を言ってんすか本当はそういや面白いな、面白いここまでやっぱのめり込んでるとうんねなんかやっぱりちょっと変人だよねそうはねうん本当にでもまあでも転職見つけたというかすごいと、まあね、楽しくしょうがないんでその同業者の人ってやっぱみんな話合うのそういう人たちの合います、はい、会う人も、まあ、ちゃんとその、やり込んでる人ってやっぱ結構 いらっしゃってそういう人とお話するとやっぱすごい刺激をいただくしそうなんだ、ね、自分ももっとこういうアプローチでやろうかなとかって日々改善できたりするんで本当でもお弟子さんみたいな人になりたいっていう人いっぱいいるでしょう、ね。まあね、なんか一回弟子ってことじゃないですけど、うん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 、なんか、うん、これ調べたいなと思ったことを代わりに渡して調べてもらう。すげえ、もうそう。ああ、なるほど。マネージャー的な感じで。あと勉強会とか今やってたりして、そうかそうか20、30名ぐらいで、もう毎週のようにこう。生徒さんはいるからね。生徒ではないんですが、みんなでこう研鑽し合うみたいなことを、まあ。うん、経済的なあれ関係なくやるとかっていう。いや面白い。うん、だなんかじゃあ告知とかある、うん、あるんですか。いや特段そうです。まあツイッターやってるんで、ね、ツイッターってぐらいとか あと、うん、そうですね。あと今、うん、あの自分が今やってる運用って自分だけのための経済的な利益のためにやってるんですが、はい、これをちょっとその皆様のためにやりたいみたいな、うん、その社会のためにやりたいっていうのが自分の今の夢というか目標がありまして、うん、まあそういう今チャレンジをやってってるところで、まあ、あの許認可が必要だったりするわけですよ。そのいわゆるファンドっていうもととかを今こうチャレンジするっていうのはやってるんですけど、まあ、そしたらやりがいとしても出るし、嫁さんに対してもいやあのこうみんなのためにやってんだよみたいなことが言えるじゃないですか。だから打ち込むことを許して嫁も許してくれるかなみたいな。いやもうそれ自分の生活だってだってちゃんとしてよ。それはもういやそう子供とちょっとやっぱ旅行行ってくださいよ。年末ぐらいどうですか。あんまり面白くない。いやだ嫁とゲーム子供とゲームとかなんかやっても面白くはないじゃん。いやそれはそうでしないけど、うん、いやケースさん読んだ方が面白い。じゃあもう子供にすぐ教えるかもね、うん、あそうだから一緒にそれはあるかもしれない。一緒に子供とやったらいいかもしれない、ね、そういうのをやりたいと思う。上の子とか結構素養がありそうだから、早くそのね相場の話を一緒にしてみて。そういう目で見てるの面白いの。もうこいついけそうだなって思ってる。いや面白かった。またぜひ来ていただきたい。ありがとうございました。という今日のゲスト井村俊也さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。 TBS ラジオ土曜ワイドラジオ東京ナイツのチャキチャキ大放送。現在空気階段の全国ツアー第6回単独公演無修正が開催中です。東京、札幌、名古屋、千葉、岡山、大阪、仙台、福岡、東京、全国9カ所26公演2万人動員予定の全国ツアートゥータウン。ポポポポイエー、これはまさにヤバいバルチャンス。詳しくは TBS ラジオのイベントページで。さらに手軽になった崎陽軒の肉まん、あんまんは朝ごはんにもおやつにも夜食にも袋のままレンジで、だからいつでもあったかおいしい崎陽軒の肉まん、あんまん。おいしいしうまい崎陽軒。
は11時33分です。ここでパナソニックがお送りする TBS ラジオ交通情報です。警視庁の飯島純さん、お願いします。はい、お伝えします。東名の下りは海老名サービスエリアで25キロ、東名川崎から1時間20分、中央道の下りは国立府中で16キロ、烏山トンネルから1時間20分、相模湖では7キロの渋滞、韮崎では工事のため6キロ、圏央道の外回りは八王子ジャンクションで8キロ、反対内回りはあきる野で13キロ40分、そして千葉の京葉道路下りは貝塚で6キロ20分です。そして先ほどの地震の影響で茨城県内の常磐道では日立南太田と北茨城インターの間は最高速度が50キロに制限されています。首都高速道路は3号の上りの三軒茶屋で乗用車同士の事故です。4キロ半の渋滞で東京インターから20分。都内国道16号の内回りは横田第二ゲート前で2キロです。警視庁から以上です。警視庁の飯島純さんでした。ありがとうございました。次の TBS ラジオ交通情報は11時52分頃お伝えします。ナノイー、それは全国10社以上の鉄道会社に選ばれたパナソニック独自の清潔イオン、 JR 東日本、小田急電鉄、京阪電車などの車内空気浄化システムに採用されています。暮らし清潔ナノイー X パナソニック。キリンの川島明です。毎週日曜夜7時はスカルプ D プレゼンツ川島明の寝言。7月23日の放送はこちらのコンビが来てくれます。どうも、モグライダーの柴です。ともしげです。モグライダーが登場。パーソナリティとしてのスキルで勝負します。川島明の寝言は7月23日日曜夜7時から。金の国の桃沢健介です。渡部おにぎりです。おにぎり、我々金の国は TBS ポッドキャストの N93 という枠で金の国の卵丼という番組をやらせていただいております、はい。番組内では普段こんなことを話してます。で、新千歳空港に着いた時に、はい、渡部とアンゴラ村長さんが一緒にいて、うん、アンゴラさんがこの時間にちょっと私ドラッグストアとか行きたいんだけど、なんか近くにあるかなって言ったら、うんうん、渡部があの あそこにあのモスバーがありましたよって違う違う違う、これ本当に違う。金の国の卵丼は毎週金曜19時配信です。ぜひお聞きください。お願いします。 TBS ラジオ公演渡辺宙明メモリアルコンサート、去年12月に行われた感動のオーケストラコンサートが帰ってきた。出演は串田明、中川翔子、堀江光子、モジョ、渡辺俊幸。渡辺俊幸の指揮で宙明ゆかりの歌手たちが歌う馴染みの楽曲とレアな曲をお届けする豪華プログラム、渡辺宙明メモリアルコンサートは10月1日日曜日、東京文化会館で開催します。詳しくは共同東京 0570-550-799 0570-550-799 まで。チャキチャキテレフォン、聞いて聞いて。時刻は11時37分です。 TBS ラジオ土曜ワイドラジオ東京ナイツのチャキチャキ大放送。ここからは我々ナイツに生で話をしたいリスナーさんと電話をつなぐチャキチャキテレフォン聞いて聞いてのコーナーです、はい。さあ、それでは早速一組目のリスナーさん話聞いてみましょう。ラジオネーム火星人さんです。もしもし。あ、もしもし。こんにちは。こんにちは。こんにちは、ポンポコ庄司です。ポンポコ庄司。ポンポコ庄司、太田さんでしょそれ。あ、ごめんなさい。火星人さん。火星人さんでしょ。火星人。火星人さん、今日は何を聞いてもらいたいんですか。花火で出さなくて。ごめんなさい、音がね、ちょっと。あ、ごめんごめん。はい。どうしたらいいですか。あ、聞こえます、聞こえます。あ、歯が抜けた話です。歯が抜けた。あ、歯が抜けた話。うん、歯が抜けた話です。あららら。火星人さん、歯が抜けた。どこの歯が抜けちゃったんですか。うん、この間ね。はい。まあちょいと前なんだけど、ほらディミンさんが歯抜けた話してくんねーなんて言ってたから、はい、どうでじゃあ例えで例えで例えで言ってたから、ああ、それで送ってきてくれたんだ。ありがとうございます。まさにだったんですね。うん、でほらこの頃暑い暑いのはあれだけど、暑い暑い暑い、うん、はい、で冷たいお茶を一気飲みしたよ。はいはい、その張り合いで5本5本むせちゃってさ、はいはい、
そしたらベルの上側にボロってなんか落っこってきたの。うん。そしたら、前歯。前歯？え？うん。で、急いで、歯医者行ったのよ。はい。で、レントゲン、ほら、歯医者行ったらレントゲン撮るじゃない。はい、撮りますね。そしたら、先生が、これ、もう、これも危ねえぞっていうわけ。じゃあ、めんどくせえから抜いてくんねえって言ったら、まとめて5本抜かれた。なんでなんでなんでみんな全部グラグラしてたってことですか。なんでなんで、そうそう。だから、ちゃんと、あれだけど、これとこれとこれ、ちょっと危ねえぞ、なんて言って、上と下と合わせて、まとめて5本抜かれた。いやー、辛かったですね。ほんまとめて抜かれたことあるんだ。そんなに歯、あれですか、悪かったんですか。もう確かに、気にはなってたのよ。クラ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 って。怖い。で、お茶飲んでそんな具合になったし。むせただけでね。危なかったよ、それ。妹に話したのよ。はい、歯抜けたよって。歯抜けしたよ、あんちゃんよって言ったら、ゲラゲラ笑いながら、あんちゃん若い頃から人の悪口ばっかり言ってから、バジャーだっただっぺや、なんて。なんだそれ。まあ、なんだよ、それ。ゲラゲラ笑いながら、笑い話じゃないよ、それ。え、今もうじゃないんですか、歯。5本抜けた。だから今、ほぼそういればだよ。あら。あれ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 。上も下もな。なんで、虫歯とかをあんま治療してなかったんですか。いや、虫歯っつうのはこれと言ってなかったのよ。なかったんですか。なかったんだけど、要は今で言うなら、歯周病だよな。歯周病ですか。歯周病か。で、ほら、若い頃、ちゅっちゅくちゅっちゅくやってたから、それが移ってきたんだな。何言ってんすか。あなたは、今、おいくつ今いくつ、10万と54歳です。10万と54歳なんだ。10万と54歳です。火星人だからよ。火星人さん面白いですね。ちょっとでも不便ですか、やっぱり入れ歯になると。なんつうのか、パカパカってなっちゃうけども、この、接着剤で止めてから。じゃあやっぱこれ、あれですね。歯医者さんよく定期的に行った方がいいってことですね。もちろん、もちろん、もちろん、ね、土、本当だよ。土屋です。ありがとうございます。そういうことを言いたかったわけですね。知り合いの温度なんだよな、なんか。ね、本当に。食いてえものも食えなくなるから。食いてえものをね、俺、スタッフさんに、これ、誰のドッキリなんて聞こうとしてるんですか。そうそうそう。満響の芸人さんとかね、誰かよくあるから。雪男さんかなと思っちゃう。ああ、今日。火星人さんね。ありがとうございます。よく見てるな。芸人局じゃないよ、あなたは。僕の人間じゃない。脳汁出たよ、今日は。脳汁出ました？脳汁出た？脳汁出た。ここ最近のラジオのパワーワード全部入れなくていいから。火星人さん、ありがとうございます。火星に帰ってくる。お大事に。はい。はい、どうもよ。はい。火星に帰れ。本当に火星人。何者なんだろうな。おかしいな、本当この人。いや、わかんない。去り際のどうもよーもよかった。どうもよー。清男さんのよく知ってんな。曲とか。皆さん歯医者に行きましょう。はい、本当ですね。もう一組いきますか。もう一組いきましょう。じゃあ、ラジオネーム、ムムムッツさんです。もしもし。もしもし、こんにちは。こんにちは。ムムムッツさん。こっちの人の方がやべえわ。なんでですか。そんなことないですよ。もう、こんにちはの言い方がやばい人の言い方がやばいですか。ムムムッツさん。ムムムッツさん、何が、今日は、何を話したいですか。はい、今日は、地域の夏祭りの司会を任されたお話をしたいです。いいじゃない。そうですか。夏祭りの司会。なんか、ハキハキしてる感じですけど。司会場とかの方なんですか。全然、今、19歳の大学生。19歳。逸材来たな、逸材が。すごい。で、まあ、地域の夏祭りは今年4年ぶりに開催されるんですけど、これまで地域の中学校の PTA の役員さんがやってたんですけども、4年がっつり空いてしまったせいで、もう、当時やってた人が誰もいなくて、ちょっと若いもんに任せやということで、なるほどね。今回任されてたので、ちょっといつも独演会やラジオとかで様々な方を巻き込んで、MC をされているナイツのお二人やアナウンサーのデミズさんに、私の司会プランを聞いていただいて、アドバイスをもらえたらなと思ってます。いいよ。19歳。立派だよ、立派。19歳、立派。ここまでの語り口ももう滑らかで、滑らかちゃいますよね。全然もう緊張してます、今。どんなプランなんですか、司会。地域の夏祭りなので、結構中心的に来るのがお年寄りの方と、そうですよ。あと、まあ、小学生以下の子供たちなんですよ。なので、ちょっとそこ、世代のギャップがすごくて、なんかその、
祭りの主催の方からは、うん、その観客の人も大きく巻き込んで大回しせえっていうふうに言われてるんですけど、一応自分が今考えてるのが、うん、まあ、地域の祭りなので、うん、その地域の歴史を振り返るってことで、その子供たちに今の住んでる私たちの町どうよっていうふうに聞いて、うん、今の話と、で、まあ今の子たちこう言ってますけど、人生の先輩方、どうですかこの今の子たちの考えはっていうふうな感じで、そのまあちょっとよくありがちな昭和 VS Z 世代じゃないですけど、うん、なんかそういう世代の中でのなんかその違いで、盛り上がれるかなと思うんですけど。めちゃくちゃいいじゃん。どうですかね。なんか良さそうですよ。めちゃくちゃいいじゃん。うん、本当ですか、うん、ありがとうございます。基本がなんかで、できてるよね。うん、ちなみにいつも、ナイツさんやデミズさんって、MC とかされるときに何か意識しておられることとかってあるんですか、うん、どうですか、MC っていうことは、僕たちは MC っていうよりはね、司会じゃないからさ。そうですね。本当ですか、やっぱデミズさんの司会者だからね、やっぱり。どうですかね、うん、まあでもやっぱり今ね、ムムムツさんがおっしゃってたみたいに、こう巻き込むっていうのは非常に大事ですから、うん、ステージの上とかからね声かけた時にやはり皆さんがうなずいてるかとか、なるべく手を挙げて参加していただくとか、まずこうアイドリングトーク、なるほど、ね、芸人さんで言ったら枕みたいなものが大事ですよね、つかみの部分、うん、そうなんですね、なんか自分が住んでる町の今の町の写真と、はい、その昔の写真を見比べるコーナーとかが昨日出たケーブルテレビで人気のコーナーであるみたいなんですよ。そういうのもいいかもしれない。いいですね、それ。あ、確かにすごいいいですね。うん、ね、いいでしょ、それ。今の写真と昔の写真、うん、パクっちゃいます。ヒマラネットワークです。パクらせてもらって。参考にするっていうことね。うん、そうそうそう、参考にさせてもらってもいいですよ。皆さん懐かしいし、はい、若い世代は新鮮だし。そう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 。でももうなんか今日話してる感じでも、いいよいいよ、好感持てるから、はい、うん、絶対お年寄りも、うん、聞いてくれると思いますよ、その感じでいけば。さっきのさ、あの火星人さんみたいなさ、うん、あの永久歯だけ抜けちゃう人もいるし、いや、ね、ちょっとあの、うん、聞いてビクビクしたんですよ、乳歯だけの抜けちゃう、自分の前に歯が抜けた話をされて、うん、どんな感じ痛いんだろう、歯が抜けるっていうのはその子供もお年寄りもみんな抜け、あの、ある現象だから、永久歯か乳歯かの違いでってことね。どこに入れるんですか、歯が抜けたトークをまずさ、つかみでやって、いや別に共感ないでしょ、別に永久歯と乳歯で、ね、違うからね、うん、本当に19歳なのか、いや、そうなんです、あの大学2年生の19歳です、まだ。放送委員会とかやってたんですか。いや、全然、あのずっと自治会の活動をしてて。夢だな。偉いね。好きな曲ある、最近の好きな曲。え、最近の好きな曲ですか、うんうん、いや、最近でもやっぱよく聴いてる曲は、うん、あの狩人のあずさ2号。いやいやいや、これは来たな。本当に19歳、これは来たな。大江豊かパターンの、大江豊かパターンが来ました。来たね、これ、逸材ですね。面白い。え、どこなんですか、あのお住まいは。あの島根県です。ああ、島根県の地域の、はい、偉いね、夏祭りね、本当に。いや、頑張ってください、頑張ってね、ですからね、皆さん楽しみにしてるでしょうから。う、はい、もう4年ぶりなんで頑張ります ね、司会の大成功お祈りしております、うん、はいはい、ありがとうございます、頑張れそうです、ありがとうございます、はい、ありがとうございます、また聞いてください。はい、またよろしくお願いします、はい、ありがとうございます、ありがとうございます、さんでした。地元のアナウンサーじゃないの、ねえ、思いました、私も。おかしいよね、めちゃくちゃしっかりしてるな、スクールとか言ってるような感じ、ね、だいぶ対照的な今日2人でしたね、いや本当ですね、抜けた54歳と時間でしたね、10万54歳だな。そう。10万54歳だな。めんどくさいって。閣下よりも年上かな。めんどくさいんだって。火星人。でもさ、本当にそうだったらどうする、はい、え、本当に10万54歳だったらどうする、その質問がびっくり。意味わかんない。どうするじゃないです。はい。本当なわけないんで。さあ、今回お電話いただいた火星人さんやムムムツさんのように聞いてほしいことがある人は内容をできるだけ詳しく書いて、お名前、電話番号、住所などを添えてメールでご応募ください。アドレスはチャキアットマーク tbs.co.jp です。電話をつないだ方にはチャキチャキ特製クリアファイルをプレゼントします。以上、チャキチャキテレフォン聞いて聞いてでした。金鳥美術館、今日は謎多き芸術家ジャカーシーの作品白昼の金鳥炉に迫ります。ジャカーシーという人は正体を公表しない作家なんですけれども、時々街中にゲリラ的に作品を設置することで知られていますね。はい、それがですね、巨大な金鳥炉なんですね。今写真を見ていますが、大きいですね。2メートルはあると思いますね。2017年には金鳥炉、22年には、スリムタイプの金鳥炉が大阪の路上で発見されました。
どういうメッセージがここにはあるんでしょうか。もちろんハプニングアートだと思います。これは夏のハエアカには緊張るという宣伝でしょうか。作者の意図は未だ不明ですが、それがアートです。この2つの巨大緊張るは即時回収され、現在緊張本社に展示されています。緊張るは使用上の注意をよく読んで正しくお使いください。ここでアンバーアセットマネジメントから投資信託、ファンドラップ、債券、株式などをお持ちの方へお知らせです。投資信託などを持っているけれど損をしている、いつ下がるかわからないから不安なんてことはありませんか。そのような方に証券会社出身の講師陣が制作した投資信託などで損をする本当の理由と賢い選び方について解説資料を無料でお送りします。希望者には証券会社とは離れた立場の専門家に相談することも可能です。なお同封のアンケートをご返送いただいた方全員に資産運用に役立つ書籍をプレゼント。分かったつもりの罠に落ちないために今すぐ無料の資料請求を。受付は朝9時から夜9時まで。つながらない場合は時間を置いておかけ直しください。ご希望の方は電話 0120-770-777 770-777 までどうぞ。車検店舗数全国ナンバーワン、車検のコバーク。ナンバーワンだよコバーク、やっぱ車検はコバーク。信頼の1600万台突破、コバックに頼めば間違いねえ。やっぱ車検はコバック、コバック、車検のコバック。大きなラーメン、おいしさいっぱい。大きなラーメン、笑顔もいっぱい。北関東、長野、新潟エリアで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 。確かに七尾さんみたいな人がいるか分かんないけどね。蝶ネクタイしたさ、うん、演歌歌手の、ね、方みたいなあるか分かんないけども、ラジオネームテラベッピンさん、はい、私が投資をする理由というかきっかけは、銀行の担当者があまりに熱心に勧めるもんですから、そしてその担当者が美人だったもんですから、なるほど、そんなに言うならじゃあやりますかと始めました。円安で大損ぶっこいたことはありましたが、それ以降は吹っ切れて大胆に投資しています。変に欲がないからか割と順調にいってます。まあそのうち痛い目を見るかもしれませんがね、ということで、ね、まあ、そう、変に欲はないけど下心あったんでしょうけどね。そうだよね、担当者が美人だったからって始めた。よかったですね、でもね、思い切ってね、きっかけは ね、そんな感じなのかもしれないけれども、でもやっぱ井村さんみたいにもう本当にもう株が、もう株をやるために株をやってるという、株がとにかく楽しい、楽しいって、あそこまで行けばね、まあ、めるのも趣味に なればね、楽しいと思うけど、それでも分かればいいんじゃないですか、ね、ずっと携帯持ってらっしゃいましたもんね、持って今日もね、目の前やっぱり、でも、家にずっといてずっと携帯見てたら奥さん怒るのもなんとなく分かる、たとえ仕事だとしてもね。さあこの後は真昼間大喜利です。絶対に無理な夏休みの目標を立ててくださいというお題です。今日もたくさんのお声をいただいています。80代の女性、国内旅行楽しく過ごせました。70代の男性、階段を 3,4 段杖を使わずに登りきりました。皆さん、通産党との出会いが人生を変えるきっかけとなりました。少しでも痛みや違和感がある方はぜひ一度お試しください。無料の止血薬のお申し込みは0120-305-305 通産等は指定第2類医薬品です。使用上の注意をよく読んでお使いください。川口技研、次の暮らし方を作ろう。川口技研が正午をお知らせします。
ラジオ、土曜ワイドラジオ東京、ナイツのチャキチャキ大放送。FM905AM954 TBS ラジオ土曜ワイドラジオ東京ナイツのチャキチャキ大放送、12時になりました。ナイツの土屋です。花輪です。 TBS アナウンサーの出光です。はい、ちょっと飯村くん、はい、面白かったなねえ。うーん、骨をうずめる覚悟で株をやってらっしゃる、なみなみならぬものを感じましたね。携帯ここに置いてたらさ、はい、横からさちょっと 見、うんうん、見えたんだけどさ、うん、ナイツのチャキチャキ大放送って書いてあったけど、うん、株とかじゃないんだと思って。ホームページ、チャキチャキの情報をただ見てた、ね、それは一応ちゃんとこの番組の情報を見てくれてたのかな。土日はやってないでしょ、その上場のあれは。そうですね、東京株式市場は土日のやり取りがないので、平日ずっと見てなきゃいけないっていうことなんだよね、うん、じゃあ土日別にね、子供と遊んであげればいいのにって思って。そうなんだよね。うん。決算書とか見たいんでしょうね。そう。あと子供と遊んでても面白くない。ないね、衝撃の一言でしたね。パワーワード。パワーワード。まあ正直だよね。言ったら正直だよね。そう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 。疲れるみたいなことなのかな。ね。どうですか、お二人の奥さん、例えばじゃあその株でめちゃめちゃ稼ぐから子育てしないって言ったら OK 出ます？いやどうなんだろうな。まあ。まあ無理だろうな。ノーじゃない。ノーでしょ。無理だろうな。普通はノーよ。なかなかやっぱり理解してくれない。奥さんすごいと思いますよ。面白かったです。はい。さあ TBS ラジオ土曜ワイドラジオ東京ナイツのチャキチャキ大放送、この後もお楽しみ。ここで TBS ニュースです。ニュースデスクの近藤義則さん、お願いします。はい、お伝えします。まず梅雨明け速報です。関東甲信地方と東北地方が梅雨明けしたとみられると気象庁の発表です。これでまだ梅雨明けしていないのは、梅雨がないとされる北海道を除きますと九州南部と山口県を含む九州北部だけとなりました。関東甲信東北が梅雨明けとなりましたが、九州地方だけまだです。一方、記録的な大雨で河川の氾濫や土砂崩れが起きた秋田県では、今日で災害の発生から1週間となって、快晴の空の下、復旧作業のためのボランティアが続々と被災地に集まりました。断水が続く五城目町では、ボランティアセンターに朝から大勢の人たちが駆けつけましたが、お隣の青森県から来たという55歳の男性会社員は、高齢者は特に大変だと思う、できる限りのことをしたいと話していました。次に、ウクライナ産の穀物輸出合意からロシアが離脱したことを受けて、国連の安全保障理事会が21日、緊急会合を開きました。会合では、ロシアの輸出合意からの離脱が世界的な食糧危機を招く可能性があるなどとして、各国から非難の声が上がりました。また、ロシアが穀物の積み出しを行う、ロシアが穀物の積み出しを行う港のある地域に攻撃を続けて民間人の被害が出ていることについても非難が相次ぎ、日本の石兼国連大使は国際人道法違反だなどと攻撃の停止を求めました。これに対してロシア側は、合意への復帰を検討する準備があるとしながらも、その条件としてロシア産の穀物などに課されている制裁を全て解除するように求めています。北朝鮮が数発の巡航ミサイルを発射しました。今日午前4時ごろから朝鮮半島西側の黄海に向けたミサイル発射でした。今月18日に核兵器搭載可能なアメリカ軍の原子力潜水艦が42年ぶりに韓国に寄港したことに北朝鮮は強く反発しておりました。それから福岡県宮若市の犬鳴川で、夏休み初日の昨日、小学6年生の女の子3人が溺れて死亡した事故から一夜明けた今日、現場の川付近では朝から人々が花を手向け、静かに手を合わせて3人を悼みました。河川敷に続く階段が立ち入り禁止とされたため、現場を訪れた近所の女の子と母親は階段付近に花束を置いて手を合わせていました。一方、3人の通っていた宮若西小学校では6年生の保護者を対象にした説明会が開かれました。静岡市清水区の国道1号バイパスの工事現場で今月6日、橋桁が落下して作業員2人が死亡、6人が重軽傷を負いましたが、今日から落下した橋桁の撤去作業が始まりました。落下した橋桁は長さおよそ65メートル、重さは140トン。今日からボルトなどを外して8つに分割する作業を行い、あさってから運び出しを始めるということです。
一方、警察は業務上過失致死傷の疑いで捜査を続けていますが、搬出された橋桁を証拠品として調べを進める方針だということです。先月、兵庫県神戸市西区の草むらで穂坂修くん6歳の遺体が見つかった事件で、警察は明日にも母親ら4人を殺人の疑いで再逮捕する方針です。母親の穂坂沙喜容疑者34歳や、沙喜容疑者の弟大地容疑者32歳ら兄弟4人はすでに修くんの遺体を遺棄した疑いなどで逮捕されていますが、修くんの背中には多数の打撲の跡があったほか、自宅から複数の鉄パイプのような棒が見つかったということで、警察は遺体の状況などから殺意があったと判断して、明日にも4人を殺人の疑いで再逮捕する方針です。昨夜、横浜市でパトカーに追跡されていた車が追突事故を起こし、追突された車の男性が死亡しました。昨夜9時50分頃のことですが、横浜市港南区の交差点で軽乗用車が赤信号を無視して走り去るのをパトカーが発見し追跡したところ、軽乗用車はおよそ 1.4 キロ走ったところで前を走っていた軽ワゴン車に追突。軽ワゴンはその弾みで電柱に衝突して、軽ワゴンを運転していた40代の男性が意識不明の状態で病院に運ばれ死亡しました。パトカーに追跡されていた軽乗用車の20代の男性は軽傷で、警察は過失運転致死の疑いも含めて捜査しております。ニュース以上です。ありがとうございました。ニュースデスクの近藤義典さんでした。伊崎ひいです。マリエです。日曜夜8時30分からはポケットカードプレゼンツ、気になる世界の身になる話。この番組はそこはかとない寂しさに寄り添い、さまざまな世界に生きる方々のお話を伺う番組です。皆さんの寂しさにまつわるメッセージをお待ちしています。気になるアットマーク tbs.co.jp です。大野瀬太郎です。住居の家を大工さんや職人さんが買っているってご存知ですか？家づくりのプロが選ぶ品質ってことなんでしょうね。安心の街づくり、家づくりは住居です。住居の家、幸せの家、住居で検索。毎週日曜朝10時から生放送、安住紳一郎の日曜天国。明日のゲストは動物ライター江口恵里さんです。メッセージテーマは夏が来ると思い出すこと。皆さんからのお便りお待ちしています。毎日の暮らしに潤いをお届けする TBS ラジオショッピング。今日は味、お値段ともにおすすめの鹿児島県産特大うなぎ長焼きをご紹介しています。美味しかったです、うん、美味しかったですね、はい、こちらお重に入りきらないほど大きなうなぎは1尾およそ 200g あります、うん、鹿児島県産指宿市の水産加工会社がうなぎの仕入れから焼きまでを一貫して手掛けたこだわりの一品で、外は香ばしく身はふっくら、油の乗りもいいんですよね。本当に最高に美味しかったね。美味しかったね。パクッと食べちゃいましたね、うん。お値段はおよそ 200g の特大うなぎが2尾にタレと山椒もお付けしてお買い得な税込み6640円です、うん、さらにお得な4尾セットは単品合計価格税込み 13,280 円のところ、2000円引きの税込み 11,280 円。うな丼にすると16人前のボリュームで 11,280 円です。解読ね、別途送料を頂戴します。お申し込みはフリーダイヤル 0120-234-954 0120-234-954 番です。お届け返品送料などについてもお問い合わせください。 TBS ラジオショッピングでした。時刻は12時13分です。 TBS ラジオ土曜ワイドラジオ東京、ナイツのチャキチャキ大放送。今日のメッセージテーマ、私がお金を貯める理由、うん、はい、メール来てます。ラジオネーム柴犬子さんです、うん、
私がお金を貯める理由はとにかくお金が貯まると嬉しい、うん、貯まっていくのが楽しい、うん、というオードリー春日さんと同じ理由です、うん、はい、全く同じ理由です、うん、春日さん同様息をするように節約をしているので春日さんのケチ企画をテレビで見ると自分もこんな風に見えているのかと嫌になる、うん、ケチが行き過ぎないように気をつけようと思うのですが全然治らず、うん、結果節約でコツコツお金が貯まっていくのを喜んでいます。なんかそうだよね、筋トレみたいな感じなのかな。ちょっと、ね、快感に立っていくんでしょうね。我慢してね、うん、お金貯まっていくって、うん、筋肉がついていくのが楽しいっていう感じになっていくんでしょうかね、うんうんうん、貯金箱とかでもいいもんね。別にね何でもいいんだよね。あ、貯金箱もよくね、まあ本当、うん、原始的なやり方だけどコツコツ貯まりますよね、うん、きっと貯まりますもんね。それなりに期間を本当にもったいないと思い出してくるだろうな、やり始めると人の飯とかを覆ったりしなくなるだろうな。そうそうそう、やっぱりそうなっちゃうね。なんかUBムがすごい悩んでたもん、うん、松本リンスってさ、うん、すごい人がいいから、うん、後輩芸人にめちゃくちゃおごるんだって。ああそうなんだ、平均ですもんね。平均だよ。ちゃんと借用書あるかな、日村さんみたいな。そうです ね条件いろいろ書いてありましたもん ね、うん、ねちゃんと母音で、ね、超金持ちかもしれないけどな。グッチョテレビさんがもう億とか稼いでる人だったらあれかもしれない。痛くもかゆくないレベル。そんな規模200万円って結構大丈夫ね。え、うん、なかなか友人に貸せないよ。なんかね、あんまり貸さない方がいいと思いますけどね。理由とね、そのもし本当に貸すんだったら返済計画とかも出していただいてね、そういうことをねやった方がいいと思うよ、ね、やってるかもしれませんけど ね、 ね、はい、うん、ラジオネーム南埼玉郡のしゅんさんです。僕がお金を貯める理由は落ち込んだ時にお金を使うためです、はい、誰でも気分の浮き沈みってあると思います、うん、例えば仕事がうまくいった時はそれだけで幸福感を得られます、うん、しかし失敗して落ち込んだ時はそれを埋め合わせする何かが必要です。僕の場合やはりそれはお金なんです。普段食べないステーキを食べたり、うん、DVD ボックスを買ったり、うん、自分へのご褒美でお金を使う、方も多いかと思いますが、うん、僕の場合は自分への慰めです。まあ、そう割り切ってね、うん、自分のためにご褒美で使う、ね、そうそうそうね、もうそうだよね、うん、いいの食べようとかね、うん、趣味とかに使うのもいいですね。そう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 、それはいいと思いますけどね、うんうん、しばらくハッピーが続きそうでいいですよね。そうだね、うん、本当ステーキとかなんであんな1枚何千とか使うんだろうって思ってたもんね、はい、ね、昔、うん、パン焼きとかさ、うん、もう何回定食食えるんだとか考えちゃうけどね、うん、そういうことだね。でもやっぱ忙しくてずっと外食行けなかったりすると、うん、ちょっと何週間ぶりの家族で外食だってなると、うんうんうん、ちょっと行きたくなるよね。そういう分かる美味しいお店ね、はい、お肉食べたいっていう、お肉食べたいとか、うん、焼肉行きたいとかってなる、うん、なんだろう、やっぱ肉ってすごいよね。肉ってやっぱ欲してるんだね。ああ、ね、禁断症状が出てくるもんね。やっぱりなんかこの前もなんかドラマで あれだ、あのペインディングトレインってさ、はい、うん、もうずっと食べれなくて戻ってきた時のシーンが、うん、牛肉、うん、牛丼食べるシーンだったんだよ、はいはい、なんか肉欲してんだろうな。そうかもしれないね。サバイバルあんだけ長くやったら ね、なんかさすがに刺身とかじゃないもんね、そこはね。そうだね、ご飯食べたいですよねやっぱりね。そうだね、牛肉、牛丼だよと思ったもん俺も。しっかり味のある、うんね、牛丼だろうな。牛丼だよ。そばじゃないでしょ。そばじゃない、もう無人島で1ヶ月何にも食べれなくて帰ってきたら牛丼、まあ、牛丼とかになるのかな。牛丼は強いね、うん、強い。そういう意味では、うん、そばじゃないよね。そばとか、まあ、そばじゃない。ね。そうか、そうね。冷やし中華とかじゃないよ、ね。ラーメンでもないですか？ラーメンはある。ある、うん。ラーメンはめちゃくちゃ食べる。うん、まあ。ラーメンはあるけどな。うん。そこは難しいですけど。そうだね。牛丼強いな。牛丼強いね。はい。春風さんです。私がお金を貯める理由は早めに会社を辞めて悠々自適に暮らすためです、うん、多分あと10年経てばギリギリ働かなくても生活できるぐらいに貯金はしています。すごい。それまでは身を粉にして働きます、うんうん、やっぱそれが一番だよな。やっぱり貯金してさ、うん、それがでもなかなか難しいんですよ、ね、使っちゃうもんね。やっぱりね、ローンもあったりするし。そうですね、うん、全部計算してたりするとね、いいかもしれないけど、うん、なんかこう今はそういうの計算しないけど、お金ない時の方がめちゃくちゃ計算したけどね。そうだね、700円残り2週間とかあったからね。そうだね、どうやりくりするかとか、うん、考えてたよね。そうパスタ食ってみたいなこととかさ、うんうんうん、そうだね、あとはここの先輩の
家行くからここの日は夕方ご飯いらないなとか計算して、そう、その方が計算してたもん。でもそういうのがこう、うん、うまく計算通りにはまって給料日を迎えたりすると楽しいかもしれない、ね、楽しいよね。ちょっとそれゲーム感覚、ゲーム感覚になる、クリアできた。1ヶ月1万円生活みたいになったじゃん。はい、ありましたね。ああいうのとか面白いね、やっぱりね。そうだね、見てるとね、自分のことになって置き換えて、ね、爆買い企画の逆みたいなことだもんね。そうだね、あれ爆買い企画も意外に難しいよね。難しい、ね、ふるさとで100万円使えてさ、結構みんな使えないんだよね、あれ。結局何がしたいってでもね、ないんだよ、あれ。結局お金を使うってなると、うん、そうもったいないことに使いたくないもんね。そうですね。あとなんかこの和菓子屋さんこれ全部くださいとか言っても、うん、残りまだ80万円で80万円使わなきゃいけないのみたいなさそうだね、そうなんだよね、うん、そういつもあれ思う。なんか行く場所にもよるでしょ。東京で、うん、あのいくらいくら使えって言われたらもうあっという間になくなっちゃうけど、あっという間になくなるだろうな。なかなか地方行くとそれがね、そうそう、使う場所がなかったりするもんね、まあ、そういう車とかそれ以外だとさ、ないでしょ、そんな何万円単位のお土産とかさ、ね、そうです ね、はい、ね、マッサージ行くとかね、そうね、なんか体験するって言っても知れてますもんね、数千円とかで、ね、そうなんだよね、そう面白い、ね、いろんな理由があって ね面白い。お金貯めてらっしゃいましたね。いろいろ教えていただいてありがとうございました。今日のメッセージテーマは私がお金を貯める理由でした。12時23分です。ここで TBS ラジオ交通情報です。警視庁の飯島純さん、お願いします。はい、お伝えします。まず東北道の下りは羽生インターで乗用車3台の事故です。右2車線が通れず4キロの渋滞、加須インターから通過には50分かかっています。さらにアクアラインの下りはアクアトンネルで事故の一報、2キロを10分。一方、圏央道の内回りは菅尾トンネルの事故の処理終わりました。今は手前の青梅トンネルで4キロを35分。そして反対外回りは八王子ジャンクションで5キロの渋滞です。他は東名の下りが海老名サービスエリアで20キロ、枝バス停から1時間。中央道の下りは国立府中で18キロ、烏山トンネルから50分。韮崎インターでは工事のため6キロの渋滞です。首都高速道路は3号の上り三軒茶屋の事故の処理は終わりました。渋滞も解消に向かっています。警視庁から以上です。警視庁の飯島純さんでした。今週もありがとうございました。ありがとうございました。次の TBS ラジオ交通情報は1時30分ごろお伝えします。私に違う人生があることすら知らなかった。世界には女の子というだけで学校に通わせてもらえない子供たちがいる。女の子に人生を切り開く学びを、プランインターナショナル。 AC ジャパンはこの活動を支援しています。銀だこ大使のラランド西田です。さあやです。みんないつもどこで銀だこ食べてます？俺らは事務所や仕事場で食べることが多いよね。私はあとアトリエでも食べてます。芸術家じゃねえだろお前。最近デリバリーで頼めるからマジで超便利だよね。対応店舗増加中。詳しくは銀だこデリバリーで検索。
初心者歓迎真昼間大喜利。この時間は我孫子市ほか各社の提供でお送りします。時刻は12時25分です。 TBS ラジオ土曜ワイドラジオ東京ナイツのチャキチャキ大放送。ここからは毎週番組からお題を出して、それに対する回答をリスナーの皆さんから募集する大喜利企画でございます。読まれた方には番組ステッカーをプレゼント。さらにナイツのお二人が特に気に入った作品にはチャキチャキ特製クリアファイルを差し上げます。では早速花尾さん、今週のお題をお願いします。絶対に無理な夏休みの目標を立ててください。はい、今週もたくさん届いております。ご紹介していきましょう、はい。大分県サムリアイさんです。絶対に無理な夏休みの目標を立ててください。絶対に温かいものしか飲み食いしない。あー無理、絶対無理、うん、無理だね、無理だね、うん、100歩譲ってぬるいの、まあ、ぬるいのも無理、いやぬるいのも無理、無理です。ぬるい方が嫌だよ。ぬるい方が嫌だよ。ぬるい方が嫌だよ。熱々のね、夫婦して食べるのがね、しんどいってことね。いやでもやっぱそうだな。これはまあ本当に本当に無理だね。クリアファイル。はい、おめでとうございます。クリームシー王冠さんです。絶対に無理な夏休みの目標を立ててください。そうめんのアレンジを毎日変える。まあ無理だよ。40日か。そうね、ちょっと。ちょっと企画とかでやってみたいけどな、うん、そうだね、なんだそんなにないでしょ、そうめんのアレンジ、うん、ないですね。もう最後は塩とかになるんでしょ、塩にしたりとか最後は塩塩、まあ、あとそうめんをこう揚げるとかね、なんかそんな感じでやったりとか、揚げるね、あちょっと そうめんをいいじゃないですか、絶対出てくる、ね、スイーツにするとか、そうめんチャーハンとかさ、だそうだね、そうめんチャンプルとか、だかそういうのはいろいろあるだろうけど、でも40日間無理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 です、これはもう絶対無理、クリア入ります。ありがとうございます、チロリアンペローチョさんです。絶対に無理な夏休みの目標を立ててください。母親を一度も怒らせない。あかわいい。夏休みの子供は無理だね。無理ですか。絶対に無理だね、うん、だってもうね、いいじゃんもう夏休みなんだから、開放感たっぷりですもんね。もういるのかな、一回も怒られない子、めちゃくちゃいい子で、うもう最初に全部宿題やっちゃって、でも最初に やって遊んでたらまた怒られるでしょ。怒られる、うん、だ毎日宿題全部終わってる、毎日平均的にやるのよ、そうコツコツとね、見てる、怒られる前にちゃんとやってるっていう、うん、そうだよね、うん、まあこれはね無理でしょう。じゃあステッカーを差し上げます。ありがとうございます。早急男さんです。絶対に無理な夏休みの目標を立ててください。蛍の墓を見ても泣かない。ああ、まあね、何回見てもね泣いちゃう、泣いちゃうから、やっぱもののけ姫やってたな、昨日もやってたね、やってたな、うん、見ちゃうなやっぱり、もう名作はやっぱりね、何回見てもいいですよね、もう何度見ても、うん、なんだあのエボシはって思いますか、エボシ様なんだつんつんだ自己棒ね、うん、じゃあステッカーを差し上げます、ありがとうございます。カントリーズエザオ大好きクラブさんです。絶対に無理な夏休みの目標を立ててください。検索しない、うん、ああスマホ見ない、金検索、うん、ね、マジかね、え、うん、検索しない、逆になんか鍛えられるかもね、ねえ、どこが確かにどこがでも全部、え、国語辞典とかはあり、それも検索か、携帯のそれも検索ってことか、でしょ、そうだよ、携帯だけじゃないってこと、携帯調べ物しちゃいけないってこと、そうだよ、それも意味わかんないよね、うん、電話かけれないよ、だから電話とかもかけれない、そうか、覚えてる電話番号しかない、今覚えてる範囲で生きていかなきゃいけない、実家しか無理だ、カーナビもカーナビも無理だねーね、カーナビも無理だし、よくわかんないね、検索しちゃいけないってよくわかんない、電車の乗り換えなも使えないですから、ね、生きていけないだろ、困っちゃう困っちゃう、じゃクリアファイル差し上げます、ありがとうございます。ポンコツ D2 さんです。絶対に無理な夏休みの目標を立ててください。絶対に3キロ痩せる。ああ、これね、簡単に言うんだよね、そう、簡単にね、3キロ痩せるって言ってね、うん、もう何年も同じこと言ってるっていう人はいるよね、何か変えなきゃいけないね、うんうん、40日間もあればできるんじゃないって思うけど、これがなかなか難しいんです、ね、なんかジムとかそういうのに行くみたいなね、うん、しないもんね。じゃあステッカー差し上げます。温野菜サラダさんです。絶対に無理な夏休みの目標を立ててください。上白石萌歌ちゃんと上白石萌音ちゃんの区別ができるようになる。いやすぐできますよ。難しいな。真ん中のって言ってるわけじゃないんだからさ。難しいなこれ。一卵性の双子とかじゃないんだからさ。わかるだろ、もう。どっちがどっち。もう国民みんなついてるだろ。そうですよ。すぐわかる。どもか。ええー。ペンディングトレイン。もめ。
どっちだっけ、ブブ寒かった、もう分かんない分かるって絶対ちゃんと本当に一日で分かる。うーん、他のやつを用途しかそれが出てこない出てこない、それが出てこないんだ。クリアファイル差し上げます、はい、ありがとうございます。コニダくんさんです。絶対に無理な夏休みの目標を立ててください。東洋館をギャルで満席にする。無理だね、これは無理だねやってみようかな。無理ですか。やってみようかなじゃないです、うん、できないでしょ。出演者はそういう絞ればいいだけじゃん、ギャルっぽい。いや、絞ったら、ね、ゼロになるだろ、そしたらギャル向けの芸人に絞ったらゼロになるじゃん。ピロキさんだろ、まず。ピロキが言ったら真っ先に消える。真っ先に消えるわ。なんないかな、うん、じゃあクリアファイル、おめでとうございます。俺のフラッシュモブさんです。絶対に無理な夏休みの目標を立ててください。浜辺美波と別れる。あー、ま、付き合ってるの。まず付き合わなきゃいけないんだから。別れられないんだ、うん。すごい好きなんだね、俺のフラッシュモブさんのことを。何だろう、ね、無理でしょうね、万が一ね。ここで相手にしてあげるから。花尾さんが相手にしてあげるの。送ってこい、どんどんこういうの、ね、誰にも相手にされないんだろ。これを突き放さないよと、うんうん、いいよ、浜美波と付き合ってんだもんね。ニュースになってないね、これ週刊ストライクないね、俺のフラッシュモブ一番バカにしてる。大丈夫かな。じゃあクリアファイル差し上げます。おめでとうございます。お湯さんです。絶対に無理の夏休みの目標を立ててください。夏休みの宿題を全部やってくれるロボットを作る。あ、自分でね、宿題やった方が早いっていう、そうですね、作れたら天才。 AI の時代ですから、そうだね。でもチャット GPT とかちょっとできるかもしれない ね、 ですね。これでしょ、ちょっと使う子供いるだろうね、今年の夏。ついにダメだよそれね、論なんかこう日記書いてとか。ダメなんだけどね。ダメなの、やっぱりダメです。ダメです。一応ね、そういうガイドラインが出てるんですよ。あ、もう出てる、学校でね、出てます。そうなんだ、はい、的にはね、絶対やってたな俺だったら、うん、読書感想文ね、やってたな。書いてくれちゃうからね。ステッカーを差し上げます、はい、ありがとうございます。最後もお湯さんです。はい、絶対に無理な夏休みの目標を立ててください。海の水全部抜いてみる。どっから抜くんだろう、池の水的にね。そうだよね、抜いたもどこに行くんだって話だよね。ねえ、うん、本当だね。どうこれをやるとしたらどういう風にやるんだろうね。そうね、それはそれで一つのなんか研究になりそうだね。海の水を抜くにはどうしたらいいかみたいな。本当だね、研究してみましたみたいなね、うん、本当だ本当だ、うん、なんかそういう TikTok あるよ、たまに。なんか地球に一本のこの落とし穴を作ったらどこまで落ちれるかみたいな、あ、TikTok だ、そういう CG でやってるやつあるよね、なんかね。だってさ、そんなにないんだっけ、その深いとこってあんまりないんだっけ。いや、まあないじゃないの、そんなの貫通するなんてことは。そうしたらどうなるのかっていう、その想像をね、科学を元にするっていう。そうだよね、マグマに息ついちゃいますもんね。息ついちゃうみたいな、そういうことだよね。じゃあクリアファイルを差し上げます。はい、おめでとうございます。どうでございます。はい、今週は以上です。たくさん送っていただいてありがとうございました。ました。では来週のお題の発表、花輪さんお願いします。42.195キロを走った後に言うことか。何を言った。来週はゲストになんと、うん、オリンピック金メダリストの高橋直子さん。ユウちゃんが来てくださる。いよいよ金メダリストが。こういうテーマになりました。いますよ。すごい、どんな回答例があるでしょうか。うん、間違えて今日サンダルできちゃったんですけど。うん、すいません、フライングだったんでやり直しで。つらい。真面目だね。15キロ走った後。真面目だね。ね、早く行って。うん、さあ来週のお題は 42.195キロ走った後に言うことか。なんて言ったです。大喜利の回答の宛先は郵便番号 107-8066 TBS ラジオ土曜ワイドラジオ東京ナイツのチャキチャキ大放送まで。メールの方はチャキアットマーク TBS.CO.JP CHAKI アットマーク TBS.CO.JP までお寄せください。たくさんの回答お待ちしてます。我孫子市に生息するオオヨシキリ、広い公園ではカワセミなど鳥たちが挨拶してくれます。何して遊ぶ？水辺の町に暮らして笑顔が増えたね。ゆとりだね。ゆったり家族時間の過ぎる町、住み替えは我孫子だね。初心者還元真っ昼間おぎり、この時間は我孫子市ほか各社の提供でお送りしました。はい、そこみちよです。鳥仙週末ショッピング情報です。鉄板焼きやバーベキュー食材が満載、夏休みパーティーメニューセール開催中。日曜はお肉のびっくり市開催。安全です、新鮮です、鳥仙。
たかし、車高く売れそうだぞ。他とは比べた？いや、面倒だろう。呆れた。買取店で18万8000円くらい差があるのに。父さん、僕の名前は？車たかし。そう、車たかしは最大10社の買取額が分かるサイト。あとは一番高いのを選ぶだけだよ。すぐに車たかしで検索。車たかし。TBS ラジオ土曜ワイドラジオ東京ナイツのチャキチャキ大放送、閉店のお時間です、うん、この後12時45分からは中野浩一のフリートーク、1時からは井上貴博土曜日のあです。はい、それでは隣のスタジオにいる井上さんと田中さんを呼んでみましょう。井上さん、田中さん、こんにちは。こんにちは。先週ありがとうございました。先週ありがとうございました。ありがとうございました。静雄さんお元気ですか？静雄さんはね、寝違えまして。寝違えました。そうなんですよ。寝違えた。はい。まあ、最新情報は、寝違えました。やっぱり、寝てるんですね。どの時間で寝てるかわからないけど。あ、寝てる、寝てるんですね。寝てるんですよ、ちゃんとね。寝違えました。本当に。首がじゃあ回らないみたいな。首が回らないです。今、ここになんか、湿布つけて。あ、そう。静雄さんの最新情報。あと水道のやつを新しくなんか変えて、はい、勢いが強すぎて、はい、それのもっと緩くする方法が分かんないんで、子供の靴を洗おうとしたけど全く当たってまかせんでした。子供の靴に照準が調節ができないから強すぎて、強すぎて細くて、それがなかなか当てられなくて苦労しました。細かいね。それが車にやられるじゃないですか。そのまま車にやられちゃうんで気をつけないといけない。それ隣で見てる花輪さんっていうのも面白い。それはなんか他の家族が動画で俺に送ってきました。もう高齢行事ですね。靴に当たらない静雄。家族みんなで静雄を見守ってる。守ってます。シェアして。はい。本当、先週どうもありがとうございました。ありがとうございました。はい。そして本日のゲストはですね、桃色クローバー Z の桃田かな子さん。おお。桃田さんって静雄の話できるんですか？違う違う違う。そういう番組じゃないから。静雄番組じゃないんですよ、我々も。静雄番組。浸水しきってますけど、静雄さん。静雄さんできないでしょ、桃田さん。大丈夫ですか？今週の静雄さんじゃないんです。ああ、そうなんです。いや、それで桃田かな子さんはももクロのリーダーなので、皆さんのリーダー論ということで今日メッセージ受け付けたいなと思って。そうなんですね。ナイツのお二人でいうとリーダーどちらかとかっていうのはあるんですか？いや、これはだからやっぱ一回決めなきゃいけないんですよね。まだ決めたことないですよ、ちゃんと。そうですか。いや、まあ話すんじゃないの、だってリーダー。いや、俺はそれはでも本当に先輩だし会長だしリーダーだし、まあじゃあ俺がリーダー。決まりました。決まりました。今決まりました。嬉しそうですよ。なんだかね。ありがとうございます。ギャラをじゃあいっぱいもらえるってことで。いや、そういう話はしてないです。リーダーギャラを折半で。なんで折半なんだよ。おかしいだろ。ゴーゴーです。やだ、こんなリーダー。喧嘩になっちゃった。変なスイッチ入っちゃった。ありがとうございます。よろしくお願いします。お願いします。リスナーの皆様、引き続き TBS ラジオでお楽しみください。さて、来週のお知らせです。9時台の常連さんは立川談笑師匠、そして11時からのゲストはシドニーオリンピック女子マラソン金メダリストの高橋尚子さんです。嬉しいですね。高橋さんは TBS スポーツキャスターで世界陸上、そしてアジア大会スペシャルキャスターも務められます。今年の夏は暑いですからね。もう俺は見てましたからね、マラソン。あ、そうですか。俺はシドニーオリンピックでテレビで見てたんだから。みんな見てたよ。あ、見てた。びっくりした。行ったのかと思っちゃいました。俺は生で見てたみたいな言い方しないで。俺はテレビでしょ。結構見てたよ。サングラスパッていうところも。そうだよ、あの時俺見てたんだ。小出監督でしょ。見てた見てた。見てた。結構見てた。みんな見てました。国民的スターですから。だからすごいね。さあ、ここで富山さんにもう一度中継つなぎます。富山さん。はい。先ほどは行船公園のね、江戸川区特産金魚祭り、これ4年ぶりだったってこともあって、すごい人だったのかもしれないんですけれども、まあ行列がね途切れず、皆さん金魚すくいできたのかなというね、もう横目に駅の方まで戻ってきたんですけどね、西葛西のまあ20分ぐらいかけて、およそね、あのですね、朝公園まで歩いていった時にね、なんかね、外国の方とよくすれ違うなと思ってたんですよ。で、インドの食材のお店とか、インドの料理屋さんとかがあって、何なんだろうなと思って調べたら、実は西葛西って、西葛西というか、江戸川区って、リトルインディアって呼ばれてるんですって、日本の。
なんかね、だからね、うん、そうなん、日本に住んでるインドの方のおよそ1割が江戸川区に住んでるって言われてて、ちょっとでもね、最近のね統計調べてみたんですよ、はい、日本全国4万人ぐらいのインドの方いらっしゃいます、はいはい、で、東京にはね1万6000人ぐらいインドの方いらっしゃるんですけど、うんうんうん、江戸川区ね6116人ってことはもう1割以上ね、いらっしゃるの。そうなんですよ。でもね、その陰にはね、チャンドラニさんってすごい人がいたんですね、うん、はい、在日インド人の父って言われてる人で、もうずいぶん前から1978年に来日して、うん、ずっとインドに住んでらっしゃるんだけど、その頃まだ4世帯ぐらいだったの、インドの方たちが住んでるの。ただね、2000年問題っていうのがあったでしょ、コンピューターの、はいはいはい、そこで技術者がいっぱい来るんですね、うん、でそのチャンドラニさんが、うん、そのインドの方たちのお世話をするんですよ。なるほど。不動産の会社行ったりね、うん、ちゃんと、それからインドからたくさん人が来てるからって言って食堂を作ったり、うん、そしてあの何、あの食材屋さん作ったり、あと学校を作ったりって、一つ一つね、こう生活に必要なものを用意してくださったんですって。すごい人だ、ブラニさん。すごい。そうなんですよ。もともとは紅茶屋さんなんですけどね、貿易商なんですけど。あ、そうか。すごいでしょ、この人がすごいの。すごい人ですね。ちゃんとブラニさん覚えてください、本当に。そうそう、じゃあみんなその人頼って、ね、頼ってきてたみたいで。そうなんですよ。それで今や6000人以上ですよ、す江戸川区に。ガンジス川から江戸川に、ね、お祭りも始めたりしてね。そうなの。皆さんなんかね、荒川を見ると、うん、あのガンジス川を思い出す、うん、懐かしい感じとかもね、ね。それでお祭り始めたりして、今はね、1年に1回お祭りがあるんだけど、もう1万人ぐらい来るようになったんだって、最初40人ぐらいしかいなかったんですよ。すごいでしょ。それで今ね、そのチャンドラニさんが始めたという、あのスパイスマジックカルカッタっていうカレー屋さんに来てるんですけど、そうなんですよ。まあインドのカレーでね、もう想像通り美味しいんですけれども、ね、そうなんですよ。もうチャンドラニさんに感動しちゃってね、私。ちなみにその人ね、商売気がないというか、あの食堂とかやったって言ったんだけど、食材売ってるお店とか、うん、学校も作ったんですよ。学校とかももう他の人にやってもらってますから、もうお金儲けのために始めたんじゃないって言ってる、素晴らしい方です。ね、チャンドラニさん、すごい人ですね。だね、なんか分かんないですけど、あのどういう人なんだろうね、チャンドラニさん、サンドラニさんっていうね、すごくね、ヒゲが長くてね、長男はヒゲを伸ばすっていうね、家で育ったんだって。そうだけど、ヒゲって自然に、あのなんかこう抜けるんですって、うんうん、だから胸ぐらいまでしかないお年なんですけどね。そう、じゃ あ, あのお子さん持ってた娘ですって答えたそうですけど。あら、そうそうそう、娘さんがいらっしゃるんだって、チャンドラニさん、そうそう、だからヒゲ伸ばさせてないみたいな、うん、ああそういうことね、そういうことね、そうそうそう、すごいですね、チャンドラニさん、ね、チャンドラニさんすごい、江戸川区のね情報を今日は知らなかった、ね、大変ね、たくさん情報いただきまして、そう、これ金魚とインド、ラッシー美味しいですよね、夏にですね、ヨーグルトドリンク、ありがとうございました、ありがとうございました、また来週。